選手の表情、チームの状況をどうご覧になっていますか？Bueno, pues la situación nunca es agradable cuando te encuentras en una situación así, aunque el míster ha tenido que irse por situaciones personales. 昨日の練習でも彼らはそういった姿勢をピッチ内に見せてくれましたし、まあ、この悪い流れを断ち切るためにも、その発言を信じたいと思います。ありがとうございました。ありがとう。Thank you.
誠にありがとうございます。そしてビジターチームサガン鳥栖のサポーターの皆様、本日は全日本の会場まだスタジアムにお越しいただくことはできませんでしたが、皆様が私たちの街を、そしてここオリンピアスタジアムの方でお越しいただけていただくことを楽しみにお待ちしています。さあ、まもなく切符となりますが、今日のこの一戦が素晴らしい試合となるように、皆様それぞれの場所からそれぞれのスタイルで、どうか最後まで両チームの選手へ熱い応援をよろしくお願いします。しましたが、その先いいパスが通ります。西大吾、イニエスタ、イニエスタ、ボールをキープしてドーグラスだ。ドーグラス戻して山口蛍だ。2試合連続のゴール。いや、素晴らしい展開からのフィニッシュですね。イニエスタがここでぐっと持ち出してこぼれ球、またドゥーゴロフが粘りましたね。折り返せるか、折り返した、シュートだー、最後金森。右サイドバックの森下、イニエスタ前を向いている、折り返したシュートだー、なんというところを通したんだイニエスタ。神戸がまた一歩前に出ます。今シーズン初ゴールはスーパーゴール。前半のキックオフを終了して1回戦で水神戸がリードしています。明治安田生命オフィシャルロゴテスティングパートナーは打倒トップパートナーはアイレム、ルートの日本テク、リオ問題ないと思うんだけど、南の時ちょっと練習じゃないですか。見て
手になったら、もう毎年毎年帰ってきて、原川の右足狙っていった。イニエスタ、もう一度浮き玉、ドーグラスから古橋だ、シュート。フラッグは上がりませんでした。ガッツポーズの古橋、気持ちを込めた、そんなゴールを見せました。依然として原はやはりセンターバックにいるようですが、ボールを奪ったイニエスタ、さらに古橋、前を向いている、シュートだー、ゴールネットを揺らしました。今シーズン最多得点の神戸、気持ちを込めたゲームは4得点を挙げました。前を向いている林のシュートだー。かつて神戸に在籍した宮、ロングフィード、豊田が競り勝つ、こぼれ球クリア、ここでホイッスルです。ご来場いただけなかった皆様も、それぞれの場所から最後まで熱い応援をありがとうございました。そうですね、すごく待たせてしまったんですけど、今日勝ったことというのに、これからいい波に乗って、また次のホームを出てきて、これからもよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。どうも、ランドリーズ同盟士でした。試合全体を振り返っていかがですか？まずはなかなか勝てない中でも、こうやって人がみんなが来てくれて応援してくれたことに感謝してますし、その前で今日勝つことができてよかったです。試合に関してはケイリー君通して失点は多かったですけど、攻撃の部分もチャンス何本も作れましたし、まずチーム一丸となって戦えたことが勝利につながったかなと思います。
まあ、守備からいい守備をすればチャンスが来るっていうふうに思ってたし、いいパスが来たので決め切ることができたので、本当周りには感謝したいです。この次ホーム、またホームでできるので勝てるように頑張りたいです。どんな時も戦うようサポートしてくれて、していただきありがとうございます。まだまだ試合続くので、僕たちも一丸となって戦うので、これからもよろしくお願いします。お疲れ様です。